お世話になります。フリーアナウンサーの大久保結菜です。はい、今回は前からやってみたかった質問コーナーに答えていく企画をやってみたいと思います。需要あるか分かんないけど、はい。先日私のインスタグラムのストーリーで募集したところ、40名の方から質問いただきました。答えていきたいと思います。次はいつ名古屋来ますか？名古屋ですね、行きたいんですけど、もうちょっと落ち着いたら行きたいと思います。暇です。めっちゃわかる。実際私4、5、6の土日の仕事が全部なくなりました。なんでそんなに可愛いですか？いや、棒読みいらんくない？は何人ですか？バカなん？しかもこの質問してきてる人そこそこ偉い人なんですけど大丈夫ですか？アナウンサーはどうすればなれますか？アナウンサーというと、テレビ局とかに出ている局アナと私のようなフリーアナウンサーって大きく2つに分けられるんですけれども、局アナになるのは何百人も人がいる中で何個も試験を繰り返して選ばれた数人しかなれないです。容姿とか頭の良さとか回転の速さ、アナウンス技術、まあもう声、キャラなんかまあいろいろ絡んでくると思うんですけれども、逆に私のようなフリーアナウンサーは誰でもなれます。なんでかっていうと、私は事務所にも所属をしていないので、今日からフリーアナウンサーですって言った時点から自分はフリーアナウンサーなんですね。なので資格も何もなければ試験も何もないんですよね。ただフリーアナウンサーとしてお仕事を得ること、またこの仕事を続けていくこと、こういったところに関してはもう自分の頑張り次第だと思ってます。はい。浜松で一番お気に入りの場所は？いや、難しいなこれは。うなぎもこくカフェ。指輪もらいました？24時間365日お待ちしています。さっき餃子食べてる CM 見ました。餃子は最高。何個食べたことありますか？え、餃子食べてる CM って浜松市の？ありがとうございます。あれどこに流れてるんだろう。餃子の大食いはまだやったことないんですけど、あれをやりたいです。浜松の担当っていう居酒屋のまなちゃんがやってるやつをやりたいです。やります、いつか。はい。彼氏いますか？24時間365日募集しています。綺麗でいる秘訣は何ですか？いやー、よく聞かれるんですけどね、ストレスを溜め込まないこと。今まででたくさんビール飲んだのは何ガロンぐらいですか？ガロンってビールジョッキで18杯ぐらいかな。憧れのアナウンサーは誰ですか？憧れのアナウンサーか、先輩含めたくさんいらっしゃるんですけれども、やっぱり静岡県民としては久保ひとみさん。今までで最高に気持ちよかった相手は誰？え、何なの一体この企画。いや何でも質問してねって言いましたけれども、私が言ったんだけど、ちょっとこれフォロワーの質がダメなんじゃない？最近飲み行ってますか？コロナ落ち着いたら酒ヤクザしましょう。ケーブルテレビにいらっしゃった時からずっと可愛いと思ってました。めためた嬉しい。何これ、ありがとうございます。ちょっとやっぱ今褒められるとなんて反応していいか分かんない。スポーツ経験は？バスケが好きだったのと、高校時代の文化祭で有志でダンスやってました。関係受かりそうですか？絶対受かります。今後やってみたい仕事はありますか？インドネシアが好きなので、インドネシアと日本とか、インドネシアと浜松をつなげるような仕事をやってみたいです。浜松で好きなラーメン屋さんはどこですか？この間行った混ぜそば一徳さんがめちゃめちゃ美味しかったので、ぜひ行っていただきたいです。あとは私の一押しは青空キット。好きなは？秘密。もし有楽とかで見かけたら声かけてもいいですか？あ、どんどんかけてください。基本的にフラフラしてるので。はい。 YouTube コラボしませんか？皆さん、ただいま浜松の大手祭り用品店の住田屋さんとの YouTube 企画コラボが決定しました。キスが好きですか？まあ、キスも好きですけど、キスマイフット2が好きです。あの、私のですね、私の推しがですね、こちらの、はい、北山博光くん。まあ、キスだけにね。運命の人には出会いました？24時間365日募集してます。私に好きですか？大好きです。名古屋にはよく来るんですか？名古屋市の南山大学っていうところに通っていたので、友達がたくさんいるのでよく行きます。なんでそんなに可愛く愛らしいのですか？これ毎日聞かれますね。やっぱりなんだろう、生まれつき持ったものが良かったんですかね。やっぱの私ぐらいのレベル。何カップですか？D よりの C。 昨日の晩御飯は何でしたか？昨日の晩御飯何だったっけ。あ、お豆腐。どこに行けばユイネに会えますか？いつもあなたのそばに。いつもあなたのそばに。今までで一番面白かったナンパはどんなナンパですか？去年かな、浜松の飲み屋街を歩いていた時に、
男性が近づいてきて、え、久しぶりじゃん、元気っていうか LINE 消えちゃったからもう一回教えてって言われたんですよ。本当に知り合いかのように話しかけてきてたんで、さすがに無視できなくって、で結局辿ってったら知り合いじゃなかった。彼女になってください。大久保結菜27歳、ついに彼氏ができました。彼氏いますか？どんな彼氏が欲しいですか？どんなカップルが理想ですか？彼氏いないです。あ、違う、今できたのった。どんな彼氏が欲しいですか？薄めの顔でヒゲが生えてなくて、私結構アウトドアでいろんなとこに行くのが好きなんで、一緒に行ってくれる人、ディズニーの待ち時間とかでイライラしない人、ボケた時に突っ込んでくれる人、一緒にお酒が飲みに行ける人。カラオケ配信してください。やれますか？実際カラオケに行って配信するってことかな。できます、需要あれば。滅ばして。はい、フォローしました。はじめまして。フォロバといいねして。フォロー返しに行きます。フォロバしてね。同じ人。好きなディズニープリンセスは？美女と野獣のベル。映画を見に行った時のエマワトさんがエマワトさんすごい綺麗でした。しぶしぶだけど、なんでそんな可愛いのって聞いてみます。可愛いって外見だけで決まるものじゃないと思ってるんですね。内面の美しさですとか、内面の心の純粋さ、そういったものが出てくると思ってます。少しずつ自分を理解して素敵な人になろうと自分が努力をする、そういったところから。はい、ということで今回は皆さんから寄せられた質問を答えてみました。いかがでしたでしょうか。誰得でもない動画が出来上がりました。これから当面の間は自宅から配信することになるかなと思うんですけれども、くだらない企画も多いですが、暇つぶし程度に見てやってください。よろしくお願いします。もし何かやってほしい企画とかがありましたら、ぜひコメント欄に記入をお願いします。それではまたね。